はい、ご視聴していただきありがとうございます。信長の野望大使ウィズパワープリットですね。向き合っていきたいなと思います。はい、ということでですね、ちょっとね、あれやっといた、月は進んでないんだけど、内政でいらないね、建造物を削除して、必要なものをね、建てときました。うん。やっぱり削除しないと必要なもの建ててくれないんだよ、このゲームね。委任の仕方がね、甘いんで、自分の委任の仕方がね。ということで、兵糧はもう買ってあるやつ、買ったんだよね。この辺はあともう委任で大丈夫だね。これも大丈夫そうだね。いいね。じゃあ進めとこう。開発次第でしょ。大丈夫だね。ほら、負けちゃった?負けちゃったんだったらまた持ってかないとね。4200あれば十分でしょ。後に続け!手段は選ばぬ。勝つためなら。よし、じゃあ城もね取れたんで、悪いな。いや、これがこっち行こうか、右側の方に行きます。出陣する。これがこっちの方が近いんだろうね、きっと。29日、33日、こっちの方が近いね。いや、こっち行こうか。出陣するぞ。戦場で死にたかった。報告いたします。先月の収支です。これより表情を始める。表情なんで、軍事と対面もそろそろいいのかな。論議にしようか、なんか悩むね。農業とかも欲しいし、軍事農業にしとこうか。48、37、40。これにて表情を終える。軍事はまだまだ16足りない。そしてあれね、対面簡単に取りたいんで、これやっとこうか。これをとこう。で、農業はこれ1取っとこうか。で、2までしか取れないからね。あ、それだけは覚えておくと。まあ、そんなところかな。進めていきます。あ、雇ってほしいっていう士官、3人ね。欲しいですね。ゲチと、そしたら、闇取引。我らが力、示すは今だ。取引を行いましょう。兵糧を買って。ありがとうございました。兵糧分ね、なんとなく、毎月の活にで、なんとかなりそうですね。かしこまった。したら、ここら辺ももう、あ、ゼロにしてるね。ここもゼロにしちゃおうか。もういらない。うん。石川もいらないね。ここだけのなんか残ってたみたいだね。水戸もいらないでしょ。かしこまった。かしこまった。宇野辺もちょっと、兵糧に変えちゃおうか。ここも兵糧変えよう。どんぐらい増えるの ?1000 ぐらいしか増えないんだ。でもまあ、1000でも増えれば、まあ継続は力なりですから。うん。でも10年でたった1000増えた、1000増えても10年で1万。1万、2万、3万、4万、5万、6万、7万、8万、9万、10万、12万ぐらいか。10年待っても。
あんまたった大したことないな。兵入れてた方がいいかもしれない。うん。ただあれだよね。兵とかもあんまり持ってるとさ、ランキング上がっちゃうでしょ、多分。今3位でしょ ?1 位がさ、1位が、1位がさ、どこなんだろう。ペース。違うな。どこで見るんだっけ？勢力で。拠点。うん。多分さ、自分らはさ、今、2位ぐらいかな、多分。兵数2位。3位か。3位とかそんなもんか。で、あんまり兵数増やしちゃうと多分、こういうのも来るんじゃないのかなっていうような気がしてきた。なんとなくね。うん。そのさ、こういうものさ、条件。それね。分かってればいいんだけど、なんかあんまり、感覚でぐらいでしかね、分かってないんで。まあ、その辺もやっぱりね、考察とかしていくと、また変わってくるんじゃないかなと思うんだけどね。その戦略の仕方。うん。かたじけのを存じます。こうしてあるけどいいや、16日じゃ。これが、あ、そしたら、これが、こっち行こうか。近いし。出陣しよう。モイル。これはこっちかな。出陣するぞ。うん。じゃあ、こんなんで進めていこう。強行ですね。手段は選ばぬ。勝つためなら。かたじけない。こっちから行ったの近いんじゃないの？行きます。9日。出陣。お前は何日だ？重心し。悔しいな。帰らせよ。結局集めたのいらなかったってことだね。うん。報告いたします。先月の収支です。ゲチ。そしたら護衛しようか。かしこまった。全然少ないね、兵がね。あら、200残った。よし。そしたら、こっちもなんか減らしとこうか、兵を。あ、でももうここら辺ぐらいまであるしたら、ここら辺から使いたいよね。こういうもんになっても使いたいね、ここら辺からはね。ここからは絶対使うところだもん。切るとしたらここまでなんだよね。ここまで切っちゃったとしたら、こういうもん、ここから上切ると、こういうもんの時、辛いよね。でも切ろうか。かしこまった。いざとなったときに、あれすればいいですからね。普通に。火増やすの。いいし、9ヶ月ぐらい兵が残ってるみたいだしね。かしこまった。で、じゃあここまで切りましたってことで、兵がね、だいぶね、減るんじゃないのかな。どっちみち次でホイモは来ることは多分ないと思うんで。隣接がここだけしかないんで。うん。まあ大丈夫でしょう。
かしこまりました。で、交渉でどうだろう。同盟、婚姻結べるね。婚姻結ぶか、悩む。まあ、婚姻結んどこうか。また後めんどくさいもんね。ああ、14歳のこの子出すしかないのか。出して、鍵勝つ。剣心ならどうせすぐ死んじゃうからね。あと10年ちょいぐらいで死ぬでしょ、剣心。いや、これで。あげよう。ということで、婚姻同盟を結びます。裏切って、植え継ぎをもらうのも良かったけど、うん、まあ、いいんじゃないのかな。で、兵糧。取引を行いましょう。ちょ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 。41日。ウィズに行って進められなくなりましたけど、ひどいね。これ交渉入れてみようか。もしかしたらうちらの武将がもしかしたらおちに出ちゃってるのかもしれない。全部解放ですね。これは来ると。ほうほうほう。そういうことをしようとしてるんですね。42日かかると。来る頃には終わってますね。で、一回返そうか。報告いたします。先月の収支です。ご命令を。25日であと15とかそのぐらいでしょう。14日。うん。届く前に滅びます。ということで、意味のない援軍をね、もらったみたいですね。で、あれだね、伊達さんが仲間に入ってくれたら、多分だいぶ強くなるんじゃないのかな。取引を行いましょう。ひょろかお。かしこまりました。あれだよね、勢力で見ても。兵数はとりあえず一番にはなってないね。うん。まだ北条さんとかいるね。うん。大丈夫、大丈夫、大丈夫。じゃあ進めていきます。ウエスにどっか攻めてる？受けよう。ウエスにどっか攻めてんのかな？攻めてないよね。まずじゃあ延長だけしてみようか。あんまりコインドーム結べないようだったら潰さないとダメですからね。まあ今月はとりあえず進めて。報告いたします。
これより表情を始める。我に策がございます。軍事がもうちょい足りたかったんだよね。軍事農業いいでしょ。56、47、40。これにて表情を終える。ああ欲しいね。ここも欲しいし、これも欲しいし、こっち取ろうか。まずさ、農業のこっちの方がいいよ。重要だよね。そしたら高速移動、これ取ろうか。あー実行しちゃった。あ、これ、あれだ。あれが、商業が足りなくて、やめ取引できなくなっちゃった。まあ、3ヶ月ぐらい我慢しようから、やめ取引。これで、あれなんだよ。うちらはもういないはずなので、ちくしょう。コイン同盟結ぼうと思ったら、だめだ。あー、こっち行こうか。下に。アシナ。陣ブレを出せ。戦を始めるぞ。そしたら、ここは2万7000いいよね。守り上げ。なら2万7000台の持っていくのが、我に続け。でどっかこの辺とかでさ、なんかあのゼロになるようなところがあったらあれかな、いけるように準備かな。続け。あとこっからも一人がいたら出しておくか。ここら辺に。遅れを取るな。じゃこんな感じでね、進めていこうかなと思います。待機せよ。443。さすがにゼロにするようなことはなさそうですね。うん。あ、でも出したおかげであれか、あの、あれだ、ここら辺から城から出なくて、うん、集結の時に、返したんだね、きっとね。うん。今一戦で勝てるね。これはいい動きだね。報告いたします。ご命令を。で、交渉で。婚姻。かしこまった。手段は選ばぬ、勝つためならな。勝てるんじゃない？政策よ。わかったわかったわかった。で、いいえ、おいしょ。すべて勝者の思いがままや。で、あとはもう。もうちょっと兵とか言えば。こっちは栄誉を受けそうだね、しましたわね。明日行こうか。手を打ちましょう。多分うちらの方が早いんじゃないのかな。進め。
どうだろう、ギリギリぐらいで抱えてきちゃいそうだね。あと3000いくつぐらい、3000ぐらいだから、24 29 17 18、じゃあこの辺ぐらいで5000だね。進め。でこっちも5000いけばここの4300から出てくるんじゃない。24 26 26 23、まあ21日はまあしょうがないね。これで5000、6000ぐらい欲しいね。6000持っとこうか。進め。さあどう出る。これ1回です。ああ11日いいね。でも帰ってこれなかったんだね、これね。手段は選ばぬ、勝つためなら手を打ちましょう。じゃあこっち行こうか。出陣する。7600としたら行きたいな。7600手を打ちましょう。7600をクイーンに行こう。飽きないよ、始めましょう。報告いたします。先月の収支です。ご命令を。さすがにゼロにはしないね。歩兵。こんな感じかな。うん。あ、コイン同盟結べた、結べた。よかった、よかった、よかった、よかった。うん。じゃあ進めとこう。ポイだね。こっちは。お金があるし、水攻めにしとこうか。これは引っ込んじゃったね。え、こっちも引っ込んじゃったね。7000何本のやつね。これ方位だね。来たよ、9500で来るって。うん。勝てるでしょ。これ、戦場だって2万なんぼだったよね。確か広かったね、戦場ね。2万4000、勝てる、勝てる。報告いたします。真珠深めたいのか、深めさせてあげますよ。でも攻めるけどね、その次にね。うん。今更神前神様なんか遅いよ。これより表情を始める、うん、我に策がございます。
商業当たんなかったんだよね。商業と軍事でいいか。48、40、42。これにて表情を終える。あ、兵糧流通欲しいね。でも取っちゃうとまたあれ使わなくなっちゃうね。自害だね。ゲチオ合戦闇取引は我らが力やって示すは今だね。取引を行いましょう。せっかくのできる上なので、うん、兵糧はちゃんと蓄えていかないと。やっぱり20面ぐらいないとね、なんかあんまり北条と戦いたいっていう気にならないんだよね。多分北条と戦う20万ぐらいは必要。手段は選ばぬ、勝つためならな。敗者は腹を切れ。あ、もう交渉できるじゃん。全部解放。武士の助けありがとう。口ほどにもないな。これでやることによって今武士た兵が帰るのに自分ちの領土、参ります、うん、敵の領土内なので移動が遅いんで、これ私に続け、早く行けるんで、聞けば兵をできる可能性とか10日間ぐらいでね、済む可能性あるんでね。うん。お得ですね。ここも交渉できるから交渉しようか。全面解放。戦い続ける覚悟がある。わかりました。こっちはどうよ。あ、水攻めやってるからあれか。うん。関係ないか、そんなの。さあ、ここの4000のこれどうしようか。マイル。戦場低いんだよね、これ6000。出てこられたら負けるもんな。これちょっと考えもんだね。うん。まあ、2000なんぼでしょ、ここ確か。もうこれ返すけど、これも返して。2100だから、2100でさ、何回も当てるしかないよね。皆の者、我に続け。あれ？あ、ここは部署いないんだ、一人も。ついてこい。3回当てればいくらなんでも借りるでしょう。ああ、出すの失敗した。皆さん、続いてください。もう一匹だ、もう一体出そうか。我に続け。いいでしょう、これで。うん。
で潰したらこいつがこっち上に上がってもいいしね、時期的にもね。完全に役ちょっとこれこっち行くと舞台解散しちゃうんで、そのまま進めようか。あと2日。この力で乱世を終わらせる。したらこれがこっちだね。参ります。でこれが手を打ちましょう。うん、なら多分兵も問題なくいけるね。通常もすいません、報告いたします。先月の収支です。ゲチオということで、商業進めよう。協議を進めて取引を行いましょう。兵糧を買って取り計らいます。これ母兵で、かしこまった。ということでね、今回ね、この辺でね、終了しようかなと思います。ということでご視聴いただきありがとうございました。今回ね、だいぶ、進んだような気はするけど、どうなんだろう。進んでないのかな。はい。ということでご視聴いただきありがとうございました。